こんにちは。脳活塾へようこそ。今回は難しい間違い探しクイズです。出題数は全3問、間違いは5箇所、制限時間は1問につき90秒となってます。3問目が終わった後におまけクイズを1つご用意しています。それでは最後まで楽しんで挑戦してください。第1問。答え合わせです。1つ目の間違いはこちらです。2つ目の間違いはこちらです。3つ目の間違いはこちらです。4つ目の間違いはこちらです。5つ目の間違いはこちらです。第2問。答え合わせです。1つ目の間違いはこちらです。2つ目の間違いはこちらです。3つ目の間違いはこちらです。4つ目の間違いはこちらです。
5つ目の間違いはこちらです。第3問。答え合わせです。1つ目の間違いはこちらです。2つ目の間違いはこちらです。3つ目の間違いはこちらです。4つ目の間違いはこちらです。5つ目の間違いはこちらです。今回のおまけクイズはペア探しクイズです。ルールは同じ絵や文字を2組探してください。制限時間は80秒です。それではペア探しクイズに挑戦しましょう。答え合わせです。1組目の答えはこちらです。2組目の答えはこちらです。
今回のクイズは以上になります。よろしければコメント欄に各問題の正解した数を書いていただけると今後の問題作成の参考になりますのでとても嬉しいです。最後までご視聴ありがとうございました。